Gematria are methods of assigning a numerical value to a Hebrew word or phrase based on its letters. Wikipedia writes that Gematria originated as an Assyro-Babylonian Greek system of alphanumeric code or cipher that was later adopted into Jewish culture. Then, according to Jewish Gematria, the number 77 or 77 stands for Christ. Today's video is about the most sacred number 77 or 77, which relates with Jesus Christ in the paintings. ユダヤのゲマトリア、つまり暗号によれば数字の7もしくは77はクライスト、つまりキリスト、つまり救世主を意味します。今日の動画はその77についてのものです。77は中世の絵画の中の至るところに使われています。広し林、浜松シティ、ジャパン。Messages from Jesus Christ after 1500 years in the Renaissance. God was in the Renaissance. First of all, I would like you to know the secret numbers hidden in sketches and paintings in Japanese.1500年後のイエス・キリスト、つまりルネサンスに現れたイエス・キリストは、さまざまな芸術家を通して自らのアジェンダを人間に伝えました。その一つが隠し文字、隠し数字ということになります。例えばこれはミケランジェロなる操り人形芸術家が描いたとされるカッシナの戦いですけども、この中には775027という数字が隠し込まれていました。他にもいろいろな例があります。話を先に進める前に、カッシナの戦いの絵について簡単に説明しておきます。カッシナの戦いの絵の中にはイエスの12人の使徒と、そして水の中からユダの手が見えています。赤枠で囲ったのがイエス・キリスト自身です。イエス・キリストです。頭には花冠をかぶっています。そして左に今赤枠で囲ったのがイナンナ・イシュタール、イコールマリアということになります。つまり1500年後のイエス・キリストはルネッサンスという時代に、このカッシナの戦いの絵を通して自らの過去を描き込んだということになります。丸枠の中には11人の弟子、そしてもう一人水の中から手を出しているのが裏切り者のユダということになります。そして先ほどお見せしましたように、このカッシナの戦いの絵の中に1500年後のイエス・キリストはメッセージを残しました。77 Christ、 50 Biblical、 27 Cain、 つまり775027を総合しますと、キリストは聖書で言うカインのことだよという意味になります。ユダヤ・ゲマトリアの言うなれば暗号ということになります。
他にもいろいろな例があります。マルカ・アントニオの描いた絵が一枚残っています。その絵の中にもメッセージが込められていました。一見するとただの絵ということになりますが、この絵の中にも77という数字が隠し込まれています。注意深くご覧ください。77ですね。つまり Christ、 救世主、キリストという意味です。ですから指を指して向こうからキリストがやってくる、その様を描いたのではないかと思います。さらに決定的なのがアゴスチのベネチアーノの描いたスケッチ画です。ベネチアーノです。このベネチアーノも1500年後のイエス・キリストのメッセージを書き残しました。右下の絵がその絵です。この絵を注意深くご覧ください。この絵の中に50、そしてその右に2という数字を読み取ることができます。そして一番左に1です。15、つまり15というのはシュメールのイナンナ・イシュタールの神聖数です。20というのはシャーマシュの神聖数です。イナンナ・イシュタールとシャーマシュが組んでキリスト教を立ち上げました。が20が02になっていますね。その理由は1502で The Spirit of Jesus、 イエスの精神、あるいはイエスの聖霊という意味になるからです。極めて高度な数学が使われています。とても人間技とは思えません。そして神聖な礼拝堂の壁画をご覧ください。この壁画の中心に神が描かれています。そしてその下に2人の人物が描かれています。この壁画の中にも数字が隠し込まれています。77です。ジュイシュ・ゲマトリアによれば77はキリストということになります。繰り返しますが、ゲマトリアというのは文字、言葉を数字で表した言葉ということになります。ジュイシュ・ゲマトリアでは77はクライスト、キリストを意味します。皆さん自身の目で確認してください。なおこの絵は最後の審判という題がついていますが、残念ながら最後の審判の絵ではありません。それはともかくも、このような形で1500年後のイエス・キリストは自らのメッセージを私たち人間に残しました。ではどんなメッセージだったのでしょうか。ミケランジェロ・ブアノルティの絵を中心にそれを考えてみたいと思います。ミケランジェロです。カシナの戦いの絵です。この絵の中には775027という数字が隠し込まれていました。500年間私林博士が気がつくまで誰もこの事実に気がつきませんでした。そしてこのカシナの戦いの上半分にはボスニア語でイフォット、つまり生きているという文字が隠し込まれていました。ついでですけども、右下で花冠をかぶり、そして足の皮をベローっと剥いでいるのがイエス・キリストです。靴下を剥いているのではありません。剥いでいます。花冠をかぶっていますから、この人こそがこの中で王であることを示します。つまりイエス・キリストということになります。ユダヤ・ゲマトリアによれば775027はキリストは聖書でいうカインのことだよという意味になります。
そしてそうした隠し文字はさまざまな絵の中に仕込まれていました。そしてこれら3枚の絵を並べて比較してみますと、さらに1500年後のイエス・キリストのメッセージを深く読み取ることができます。左2つが77でしたね。そして50と続きます。そして右の2ですね。これがイエス・キリストです。花冠をかぶっています。そしてポーズも同じですね。すなわちこれらの絵は、スケッチされたかコピーされたかそれは分かりませんが、同じコンセプトを持った絵だということになります。そしてこの赤丸に注意してください。これがイナンナ・シュタール、マリアです。そしてその右には別の人物が描かれています。この人物に注意してください。この人物と中央、ミケランジェロのスケッチの絵と一致します。そして一般にはリビアの巫女と呼ばれているこの人とポーズ姿が一致します。巫女、女ということになっていますが、この方は男性です。男の乳首を持っている点に注意してください。そしてそのポーズはミケランジェロのスケッチと一致します。そして、一応別の画家の描いたスケッチとも一致します。この角度であれば、そしてもしこれが女性であるならば、ふくよかな乳房が見えてもおかしくありません。つまり一般になされている説明はどこか説明足らずだということになります。もう一度、このリビアの巫女、ある本の中ではミケランジェロが描いた絶世の美女という題で紹介されていますが、この方は女性ではありません。小さいですが男性の乳首が描かれています。先ほども言いましたように、この角度であるなら乳房が見えてもおかしくありません。巫女というのは女性、女という意味です。さて本題に移ります。先ほどカッシナの戦いの絵の中の左端の方にいるのがイナンナ・イシュタール、つまりマリアであるということを話しました。右下のこの絵がその証拠です。この絵の中には先ほども言いましたように一文字が隠されています。右下にいるのが花冠をかぶったイエス・キリストです。足の皮をベローっと剥いでいます。そして左にいるのがイナンナ・イシュタール、ヘブライ名マリアです。マリアです。この絵の中には15という数字が隠し込まれています。右がカシナの戦いの中の人物です。左が別のスケッチということになります。これがマリアということになります。15、15、すなわちシュメール、バビロニアにおけるイナンナ・イシュタールの神聖数です。もう一度注意深くご覧ください。1502ですね。20というのはシャーマーシュの神聖数です。イナンナ・イシュタールとシャーマーシュは兄弟と言われています。下がその神聖数を示す表です。頂点に立っているのがイナンナ・イシュタール、15です。そしてその向かって右に下にいるのがシャーマーシュ、神聖数は20です。古代の神々はですね、自らの神聖数、数字をナンバーのように持っていました。1号、すなわちイナンナ・シュタール、ヘブライ名マリア、ラテン名マリア、そしてイナンナ・シュタールとシャーマー氏が組んで後にキリスト教を立ち上げます。つまりカッシナの戦いの絵の中で左の方に立って腰から下の皮をベローと剥いでいるのはイナンナ・イシュタールイコールマリアということになります。もう一度ここが重要ですから確認してください。ベネチアーノはそのスケッチの中に
1502という数字を隠し込みました。15すなわち15というのはバビロニアにおけるイナンナ・イシュタールの神聖数です。イナンナ・イシュタール、ヘブライ名マリア、ラテン名マリア、20はシャマーシュの神聖数です。後にイナンナ・イシュタールとシャマーシュが組んでキリスト教を立ち上げます。右下にいるのが花冠をかぶったイエス・キリストです。上の絵は右が、これがカシナの戦いの絵の中のイエス・キリストです。その左が、これは一応レオナルド・ダ・ヴィンチが描いたとされるスケッチ画です。これらは皆一人の神、すなわちイエス・キリストを表現しています。顔が同じであるという点に注意してください。そして中央に鳳凰が描かれています。そしてその左にイナンナ・イシュタールイコールマリアが描かれています。このマリアと同じ人物がカシナの戦いの中にも描かれています。左がその絵です。まあ、こうしてカシナの戦いの中に描かれているこの人物、左ですね、これがマリアであるという証明ができました。 by 林博士発見です。そしてこれらの神々はもちろん人間ではありませんでした。あるいはハイブリッドの混合種、あるいは改良型のヒューマノイドであったと考えられます。背中にはヒレがあります。となるとレオナルド・ダ・ヴィンチなる芸術家は何かということになります。もちろん架空の捏造された芸術家ということになります。その捏造された芸術家が人間と神の間を行き来し、神のアジェンダ、イデオロギーを人間に伝えました。繰り返します。右下がこれがイエス・キリスト、左上がイナンナ・イシュタールイコールマリアということになります。これが1500年後のイエス・キリストから私たち人間に対するメッセージということになります。ではレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家は何であったかということになります。もちろん架空の、つまりは捏造された芸術家ということになります。その証拠の一つがこれです。ダ・ヴィンチなる画家は67歳の5月2日に亡くなったことになっていますが、この日にもともと架空の芸術家ですから死ぬなどということはありえません。その証拠の一つがレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家の死亡年月日です。レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家は67歳の5月2日に亡くなったことになっています。5番目の月の2日という意味です。そこで6752を足しますと20という数字が浮かび上がってきます。先ほどから申し上げているシャマシュの神聖数です。つまりこのような形で1500年後のイエス・キリストは、レオナルド・ダ・ヴィンチなる操り人形芸術家はシャマーシュの替え玉であるということを示したということになります。繰り返します。シャマーシュの神聖数は20です。レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家はですね、775027の中から752という数字を抜き出して自分の死亡日としたというわけです。67歳の5月2日に亡くなったということにしたのです。もう一度この数字をよく見比べてみてください。話をイエス・キリストに戻します。これはミケランジェロなる彫刻家が制作した像と言われています。ペーター像です。このペーター像の向かって左側、イエスの右腕を見てください。ボコボコと人間にはないコブが表現されているのがわかります。ボコボコとしたコブに注意してください。人間にはこのようなコブはありません。このコブを注意深くご覧ください。そしてこのコブのある人間を
同じミケランジェロなる芸術家が先のカッシーナの戦いの絵の中に描き込んでいます。このコブは何かということになりますが、まさしくイエス・キリストの特徴の一つということになります。カッシーナの戦いの絵を見てください。右下、足の皮をベローッと剥いでいるのがイエス・キリストです。この中の長、王であることを示します。鼻冠がその証拠です。この人物の腕に注意してください。この腕に注意してください。この腕を90度左に回して左右反転してみます。するとその腕は先のピエタ像のイエスの腕と一致します。コブに注意してください。ヒレのようなものが表現されています。上腕には、人間にはないコブが表現されています。このコブ、ヒレに注意してください。全く同じものが表現されているということですね。この肘のコブ、そしてこの腕のコブですね。注意深くご覧ください。すなわち左がイエス・キリストですから、右もイエス・キリストということになります。そして同じ体格、骨格を持った人間をレオナルド・ダ・ヴィンチも描いています。それもそのはず、ミケランジェロもレオナルド・ダ・ヴィンチも1500年後のイエス・キリストのただの操り人形芸術家でした。だからこのように作風、コンセプトが一致していても何らおかしくないということになります。それはともかくも、ここに描かれている3人は全て一人の神イエス・キリストということになります。繰り返します。左下はイエスです。そして同じ腕を持った人間がカッシーナの戦いの絵の中の右下に描かれています。イエス・キリスト、イエス・キリストということになります。そしてレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるこの人物もイエス・キリストということになります。もう一度このコブを確認してください。ここが重要です。左がイエス・キリストですから、右もイエス・キリストということになります。大切なことは皆さん自身の目で見て確認して、そしてそれを判断するということです。が、話はここで終わるわけではありません。ついでに皆さんに1500年後のイエス・キリストの実像をお見せいたします。この絵もレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる絵です。この顔に注意してください。この顔とカッシーナの戦い、すなわちミケランジェロなる画家が描いたとされる顔の人物と一致します。そしてその人物と右のピエタ像と腕でつながります。すなわち右からイエス・キリスト、中央もイエス・キリスト、だから左もイエス・キリストということになります。皆さん、これが1500年後、もしくは今から2000年前のイエス・キリストの実像、つまり写真から起こされた絵、スケッチということになります。となると、カッシーナの戦いの絵は何かということになります。そしてその絵の中に隠されている1500年後のイエス・キリストのメッセージは何かということになります。左がイエス・キリストでしたね。その周りに4人の人物が描かれています。つまりイエス・キリストの4人の仲間イコール12人の中の4人というふうに、私、林浩司は判断しています。どこか人間離れした顔つきをしていますが、これらの人物が実はカッシーナの戦いの絵の中に描き込まれていました。で、4人の人物を抜き出してみました。そして中央に1500年後の
イエス・キリスト自身の絵、写真から起こされた絵を置いてみました。で、同じ人物がカシナの戦いの絵の中にいないか、私林博士は探してみました。下がカシナの戦いの絵です。で、似ている人物をこうして丸でつないでみました。この人物は同じですね。ただ下の絵はミケランジェロの描いた原画を弟子がスケッチしたものだと言われています。その点をどうか考えしてください。大変よく似ているのがわかります。まあ、ほぼ同じ人物と判断していいわけですね。まあ、こうして並べてみると、左上のダヴィンチの描いたスケッチ画の中に現れている、描かれている4人とカシナの戦いの中に描かれている人物が似ていると。一致するということは大変難しいですけども、似ているということがこれで言えるわけです。ということは、カシナの戦いの絵の中に描かれているのは12人の弟子ということになります。そのうちのユダは水の中から手を出しています。この今丸で囲んだのが女性です。女性の性器が正確に表現されています。そして乳房を持った女性も描かれています。この右の赤丸の人物を見てください。ですから全体としては12プラスアルファということになります。右下にいるのが言うまでもなくイエス・キリスト、そして左上の方にいるのがマリアということになります。あるいはマグダラのマリアかもしれません。で、この人もひょっとしたら女性ではないのかなというふうに考えています。この人も女性ではないのかなというふうに考えています。どこか女性っぽいですね。で、数がそれで一致します。全部で合計12プラスということになるわけです。以上が1500年後のイエス・キリスト、ルネサンスの時代に現れたイエス・キリストから私たち人間に対するメッセージということになります。そのメッセージを1500年後のイエス・キリストは、例えばミケランジェロ、例えばダヴィンチという操り人形芸術家、つまりは捏造された芸術家を通して私たちにこのようなメッセージを残したということになります。最後にもう一度確認してください。ここに描かれている木枠で囲ったのがイエス・キリスト、そして左で足の皮をベローッと剥ごうとしているのがマリアということになります。20、15という神聖数が隠されています。そして今赤丸で囲んだのがどうも女性らしいということになります。で、数えてみますと、残りの人物の数を数えてみますと、ちょうど12になります。水の中から手を出しているユダも加えるとちょうど12になります。つまりここに描かれているのはイエスと12人のその弟子ということになります。もう一度確認してください。女性器を持った人物が正確にここに描かれています。で、1人減らすわけですね。全体で18人いますから17人になります。この人も胸が大きいですね。ですからやはり1人減らして16人になります。胸が表現されています。この人もどうも女性っぽいですね。まあ、はっきりは分かりませんけども、体つきからして女性っぽいです。そしてこの人も女性っぽいですね。髪の毛を編んでいるのか、あるいは皮を巻いているのか、それは分かりませんけども、これで14になります。そしてこのマリア、
イナニナ・イシュタールも覗きます。12になります。そしてイエス・キリスト自身を覗くと11になります。でこの今 白丸で囲んだ人が分かりにくいんですよね。ローマの兵士のようでもあるし、そうでもないように見えます。ともかくも正確には数字は分かりませんが、ともかくもここに描かれているのは12人の弟子、使徒であると私林博は判断しました。検証しています。2人の女性がいる、合計4人の女性がいるということですね。そして順に数えてみます。2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、そして水の中にもう一人いて12と、一人多いわけですよね。で私はやはり 9番の人がこれは弟子ではないんじゃないかと思います。ヘルメットのようなものをかぶり、手には盾のようなものを持っています。ですからこの黄色い枠のユダの手を加えますと13になるわけですね。ともかくも後の判断は皆さんにお任せするとして、1500年後のイエス・キリストはルネサンスという時代に現れて、私たち人間にメッセージを残しました。その一つがこの絵ということになります。水の中から手を出してもがいているのが裏切り者ユダということになります。私林博士はそのように判断しています。そして1500年後のイエス・キリストは私たち人間にこう言っているのです。いつか君たち人間はこの事実を知るだろう、暴くだろう。そしてその時、君たち人間は私が誰であったかを知るだろう、と同時に君たち人間は人間がどこから来たかを知るだろう。 Bye for now. According to the official website of Vaticano, it explained about one of the most well-known frescoes in Cappella Sistina by Michelangelo Buonarroti, a fresco so-called The Creation of Adam, as follows. The Creation of Adam is possibly the most famous of the chapel's frescoes. Like a touch with a finger, God gives life to Adam, made his likeness. It was painted around the year 1511, public domain. I, Hiroshi Hayashi, however, have got a quite different view and idea about this fresco, The Creation of Adam.バチカンの公式ホームページによれば、システィーナ礼拝堂の天井画のフレスコ画の一枚、つまりアダムの創造として最もよく知られている絵について次のように説明しています。アダムの創造の絵はその
礼拝堂の中でも最も有名なフレスコ画である。神は自分に似せて作ったアダムに今まさに指を触れ、アダムに命を与えるところである。1511年頃の作品である。が本当にそうでしょうか。私林博の解釈はこの解釈とは全く違ったものです。広林浜松市ジャパン。この左に描かれている人物はローマンカトリックが説明するようなアダムではありません。イエス・キリスト自身です。その証明をこの動画の中でします。で、皆さんをカペラ・システィーナへ案内します。このシスティーナ礼拝堂の天井にその絵が描かれています。この天井画の中心部にそれが描かれています。矢印で囲んだ部分です。この絵について公式にはアダムの創造と説明されていますが、これはアダムの創造などというような生やさしい絵ではありません。この絵の中には大変な秘密が隠されていました。で、このエポックタイムズ公式ホームページの中にそれが説明されています。この中心ですね、2人の人物が今指と指を合わせようとしているという絵ですが、本当にそうでしょうか。ポルトガル語の言語を日本語に翻訳してみました。ここが今日の最初のポイントですから、もう一度読んでみます。アダム創造の絵でカペラ・システィーナでは最もよく知られた絵である。指を触れることで神は彼に似せて作ったアダムに生命を与えるところである。と、左がアダム、右が神、つまりエルシャダイということになります。が、この絵を見る限り、左のアダムは神に生命を与えられる前にすでに生きているかのように見えますが、それはともかくも左のアダムは、これはアダムではありません。イエス・キリスト自身です。その証明をこれからしてみたいと思います。では検証してみましょう。もう一度カペラ・システィーナの礼拝堂に戻ります。壁画を見てください。この中央に描かれている人物に注意してください。この人物ですね、まあ、神ということになるわけですけども、最後の審判をしている神ということになります。この中央に描かれている人物と、先ほどお見せしました天井画の方のこの人物と比較してみてください。アダムということになっていますが、これら2人は全く同じ人物です。顔の、まあ、見る角度が違いますから、やや違って見えるかもしれませんけども、細部を比較していきますと同じだということがわかります。顔というのは違いがないという点で同じと判断します。特にこの鼻ですね、そしてから鼻の穴の表現の仕方、そして髪の毛が縮れている様など、違いがないという点で、まあ、この2人は同じと見ます。角度が違ってもですね、顔は顔、同じ顔は同じ顔ということになります。ここを最初に出ますか、確認しておいてください。では、この向かって左の人物は誰かということです。
その謎を解く鍵が、その壁画自体の中に隠されていました。中央の人物を見てください。そしてその下に二人の人物が描かれています。この二人の人物の中に77という数字が隠し込まれていました。隠し文字です。一文字です。77です。注意深くご覧ください。そしてその77はカバラの非数学、つまりジュイシュゲマトリアによればキリストを意味します。ジュイシュゲマトリアです。この赤い枠で囲った部分に注意してください。拡大してみます。 Christ Simple Gematria 77ですね。なあち77はキリストを意味します。つまりこの中央に描かれている人物はイエス・キリストということになります。 by 林博士発見です。もう一度確認してください。77ですね。キリストです。そして77はジュイシュゲマトリア、ユダヤのゲマトリア、分かりやすく言えば暗号によればキリストを意味します。つまりこのような形で1500年後のルネサンスの時代に現れたイエス・キリストはミケランジェロという操り人形芸術家を通して、ここに描かれているのはイエス・キリストであるということを示しました。それが私たち人間に対するメッセージということになります。そしてそれと同じ顔の人物を天井画のあのアダムの創造の絵の中に描きました。左上が壁画、右が天井画ということになります。この二人の人物の顔は同じです。イコール左がキリストですから、右もキリストということになります。アダムなんかではありません。その証拠にもう一度この2枚の絵を見てください。ハンドジェスチャーに注意してください。ハンドジェスチャーです。中指と薬指がくっついています。注意深くご覧ください。つまりこれはシグナム・マラノ、マラノの手です。隠れユダヤ教徒のハンドジェスチャーということになります。ユダヤ教徒たちはキリスト教の迫害を逃れて、密かにキリスト教徒のふりをしながらユダヤ教を信仰しておりました。そのシンボル的なハンドジェスチャーがシグナム・マラノということになります。後のイエズス会、そしてその前後のイルミナティのハンドジェスチャーということになります。このような形で隠れユダヤ教徒たちは自分たちはユダヤ教徒であることを示しました。シグナム・マラノです。つまりここに描かれている神はアダムなんかではなくてイエス・キリスト自身であったということになります。が、左がイエス・キリストであるとするならば、ローマンカトリックにとっては誠にもってまずい絵ということになります。つまりこれはイエス・キリストと神が指と指を合わせようとしているような絵ではなくて、その新約イエス・キリストと神が手と手を離してたもとを分かとうとしている絵ということになります。イエス・キリストと神が別れようとしている絵ということになります。だから右の神の周囲の人物をもう一度よく見てください。ここには笑いもなければ喜びもない。どの顔も恐れ悲しみおののき、そして不安そうにイエス・キリストを眺めています。そして中央にいるエルシャダイと思われる神も何やら険しい表情をしています。これはキリストと神が指を合わせようとしているその瞬間の絵ではなくて、その新約イエス・キリストと神が別れようとしているその瞬間の絵ということになります。
Marano is a term used for those Jews living in Liberia who converted or were forced to convert to Christianity yet continued to practice Judaism in secret. The term specifically refers to the accusation of crypto-Judaism. Michelangelo Buonarroti was most surely one of the Maranos. 元々マラノスあるいはマラノという言葉はローマンカトリックの迫害を恐れカトリックに改宗したイベリア半島に住んでいたユダヤ教徒や隠れユダヤ教徒を意味したユダヤ教徒の別紙語、つまり軽蔑語として使われていた言葉です。イベリア、つまり現在のスペイン、ポルトガルのあるイベリア半島全体を言います。こうした隠れユダヤ教徒たちは互いの立場をハンドジェスチャーを使って教え合っていました。中指と薬指をくっつけたハンドジェスチャーです。それはともかくもミケランジェロ・ブアノルティも明らかにそのユダヤ教徒、つまりマラノスでした。広し林、浜松市、ジャパン。ミケランジェロが描いたとされるカペラ・システィーナの壁画です。この壁画は見れば見るほど謎めいた壁画です。まず最上部を見てください。ここに十字架が描かれています。イエス・キリストのシンボリックな十字架ということになります。そして反対側にはローマのバトンが描かれています。権威の象徴としてのバトンです。職杖とも言います。なぜこんなバトンがこんなところに描かれているのでしょうか。もう一度ここを確認しておいてください。この壁画の最上部には十字架とそしてローマのバトンが描かれています。まあ、権威の象徴としてのバトンということになります。で、ここを確認しておいてください。左が十字架、そして右がローマのバトンです。指揮者が使うバトンも、まあ、指揮棒と言いますけども、あれもバトンです。最上部の形が酷似している点に注意してください。なぜこんなところにバトンを書いたかですね。で、検証を重ねてみます。この絵でまず気になるのがこの場面です。中央にイエス・キリストと思われる神が立っています。人間は小さく描かれています。神々はその 1.5 倍から2倍近く大きく描かれています。その両側を2人の人物が囲んでいます。が、この2人の人物は視線こそイエス・キリストの方を向いていますが、何やら険悪な様相です。互いにいがみ合っているといった雰囲気ではないでしょうか。繰り返します。イエス・キリストを挟んで何やらいがみ合っているような雰囲気です。なぜミケランジェロ・ブラノテ、つまり1500年後のイエス・キリストはこのような絵を描いたのでしょうか。一般には最後の審判と言われていますけども、本当にそうでしょうか。もう一度この壁画に戻ってみてください。この神、つまりイエス・キリストの向かって左側、右手を見てください。マラヌスの手をしています。シグナム・マラーノです。中指と薬指をくっつけています。別の壁画にも同じ指が表現されています。まあ、神と人間が手を合わせようとしているというふうに説明していますが、私林博はまさに人間と神が離れようとしている場面だと解釈しています。逆です。ともかくもこの中指と薬指を見てください。やはりシグナム・マラーノ、つまりマラヌスの手を表現しています。マラーノというのは隠れユダヤ教徒の別紙語でした。
つまり、まあ、ミケランジェロなる操り人形芸術家を通して1500年後のイエスはここに描かれているのはユダヤ教徒であることを示したということになります。同じようにペーター像でもそれが表現されています。このマリアの向かって左側、右手を見てください。やはりシングラムマラーノが表現されています。中指と薬指がくっついています。まあ、このような形で、1500年後のイエスは、ミケランジェロなる操り人形芸術家を通して、自分の姿勢を示したということになります。もう一度確認してください。神々はですね、皆シグラム・マラーノを表現しています。このハンドジェスチャーはイルミナティ、そしてその後に発足するイエズス会のハンドジェスチャーへとつながっていきます。が、奇妙なことにこのイエス・キリストの向かって左側に佇んでいる女性、つまりマグダラのマリアはサバジオスの手を表現しています。手を注意深くご覧ください。薬指と小指を曲げ、残り3本を軽く伸ばしています。サバジオスの手です。サバジオスというのは古代、トラシアンの神です。フリジアの、まあ、隣ということになります。トラシアンの古代の神です。これがサバジオスの手です。そしてそのハンドジェスチャーはバフォメットのハンドジェスチャーへとつながっていきます。バフォメットの両手を見てください。やはり薬指と、小指を曲げ、残り3本を伸ばしています。このようにしてハンドジェスチャーを通して、システナ礼拝堂の壁画とサバジオスと、そしてバフォメットがつながっていきます。まあ、今日のテーマではありませんので、この話はここまでにしておきます。もう一度システナ礼拝堂の壁画に戻ってみます。で、この壁画はですね、ぐるっと時計回りに、地上から天井、そして審判を受けて、ふさわしくない人たちは、まあ、地上へ、地獄へと落とされていくというふうに一般に説明されていますが、ここにもやはり一文字の形で隠し文字が仕込まれていました。77と読むことができます。77というのは、ユダヤ・ゲマトリアによれば、つまりカバラ指数学に基づく、まあ、暗号によればですね、クライスト、つまりキリストを意味します。77はキリストです。そしてその横なんですけども、50と読むことができます。50と読むことができます。50というのはやはり、ジューイッシュ・ゲマトリアによれば、聖書のビブリカルという意味です。そしてその横、この2が厳しいですけども、まあ、あえて2と読むことにしました。その理由はこの後に続く動画の中で説明します。27、つまりケインと読むことができます。旧約聖書の中のカインです。で、この775027をつなげて読みますと、キリストは聖書のカインと読むことができます。この2がやや厳しいのですけども、その理由は今言いましたように、もう少し後で説明します。つまりミケランジェロはこのような形でここに一文字の形でですね、いわゆる暗号を仕込んだということになります。そして今度はその次の段ということになります。まあ、ここにもやはり一文字が仕込まれています。まず分かりやすいのが中央やや左寄りの V と、そして中央にあります丸、すなわち O です。これ、まあ、V と O ですね。で、この V と O で、まあ、暗号が解けたわけですけども、その左にあるのは、私は I と読みました。I、V、O、そして右の T です。なぜこのような文字に読んだかについても、この後に説明します。で、つなげて読みますと、イヴォットと読むことができます。これはボスニア語で、alive、生きている、あるいは life、生命、命という意味です。ボスニアというのは、アドリア海を挟んで、イタリアと反対側にあった国です。カッシナの戦いの中にある一文字について説明しておきます。Correction of my mistake
間違いの訂正です。口述775027の解釈についてイエス復活聖書というふうに説明していますが、正しくはユダヤゲマトリアによればですね、77キリスト50聖書の27回という意味です。全体としては Christ is biblical king、 つまりキリストは聖書の会員であるという意味になります。間違いを訂正しておきます。ここが今日の重要なポイントですから、もう一度簡単に説明しておきます。これがミケランジェロ・ボラノルティが描いたとされるカシナの戦いの絵です。で、そのコピーということになります。弟子が描き写したということになっています。この絵の中には左から775027という数字が隠し込まれています。一文字の形で隠し込まれています。77ですね。そして5027です。で、この隠し文字についてですね、どういう意味かと言いますと、ゲマトリア、その中でもジュイシュゲマトリア、ユダヤゲマトリアに、よって読むとですね、77はキリスト、50はビブリカル、聖書のという意味ですね。そして27は、カインという意味です。カインですね、いわゆる、聖書に出てくるカインですけども。で、もう一度並べてみますと、77はキリスト、50は、ビブリカル、聖書の、そして27はカインという意味です。で、この3つの単語を並べてみますと、キリストというのは聖書でいうカインのことだよという意味になります。そうした、伝言をですね、1500年後のイエス・キリストはミケランジェロという操り、人形芸術家を通して私たち後世の人間にこのようなメッセージを残しました。もう一度言います。77キリスト、50はビブリカル、そして27はケイン、カインという意味ですね。で、口述、この続く動画の中では77、イエスというふうに言っています。それから50は、復活というふうに言っていますけども、そうではなくて77はキリスト、50は、聖書の、そして27が、カインという意味です。口述の動画の中では27聖書というふうに言っていますけども、それは間違いです。で、その752を取ってですね、レオナルド・ダ・ヴィンチなる、操り人形芸術家だったんですけども、そのレオナルド・ダ・ヴィンチはですね、67歳の5月2日に死んだということになっているわけです。もうそろそろ死んだことにしようかと言って、1500年後のイエスは、レオナルド・ダ・ヴィンチという、操り人形芸術家、すなわち捏造された芸術家からですね、遠ざかったというふうに私は林浩は考えています。で、この77なんですけども、今言いましたように、ユダヤのゲマトリアによればですね、キリストという意味です。で、5足す2もやはり7になりますから、最後の7と付け加えますと、77、すなわちキリストという意味がここから浮かび上がってきます。つまりこのような形で、1500年後のイエスはですね、この絵の中にキリストという文言も隠し込んだということになります。大変知的能力の高かったといいますか、人間離れした知的能力をですね、このような絵を通して私たちに見せたということになります。それだけではありませんね。そしてその上の方にはですね、 I、V、その O、全体として目を細めて見ていただきますと分かりますけども、ここには O という字が隠し込んであります。そして T ですね、イヴォットです。イヴォットというのはボスニア語、すなわちアドリア海を挟んでですね、イタリアとちょうど反対側にある、国の言葉ですね。ボスニア語で言いますと、イヴォットというのは alive、 生きている、もしくは life、 生命という意味です。ですから、このような形でですね、1500年後のイエスはミケランジェロという画家を通してイヴォットというこの言葉をですね、同じカシナの戦いの中に隠し込みました。中央左が、イタリア、そして右がボスニアです。イヴォット、すなわち生きているという意味です。すなわち この段階でですね、レオナルド・ダ・ヴィンチはまだ生きているというふうに解釈できるわけです。このカシナの戦いの絵が描かれた時にはまだレオナルド・ダ・ヴィンチは生きていました。それについての動画はこの後につなげておきますから、またご覧になってください。すなわち、あらかじめですね、レオナルド・ダ・ヴィンチの死亡日は設定されていた。すなわちその日にはレオナルド・ダ・ヴィンチの画家は死んでいなかった、イコール、1500年後のイエスは生きているという意味に解釈できます。1500年後のイエス・キリストはルネッサンスの時代に現れ、ミケランジェロ・
ボラノティという操り人形芸術家を通して自分の姿勢を示しました。その一つがこのカペラ・システィーナの中に描かれている壁画ということになります。でここに十字架を持った、まあ、イエス・キリストですね。そしてその右側に、バトンを持った人たちが描かれています。なぜここに、十字架とバトンが描かれているかということですね。もう一度確認してください。十字架と、まあ、権威の象徴であるバトンということになります。その最上部が同じという点でですね、私はこれを、ローマ時代のローマのですね、いわゆる、まあ、権威の象徴であるバトンと判断しました。つまりこのような形で、まあ、両者をですね、対立させることによって、まあ、イエス・キリストは何かを私たちにメッセージとして残そうとしたということになります。そして中央にいるのはユダヤ教徒のイエス・キリストです。カトリックの、まあ、イエス・キリストではないということですね。そしてそのイエス・キリストを挟んで2人の人物が何やら対立関係にあるように見えます。ちょうど同じって言いますかね、等距離に2人の人物が描かれている点に注意してください。まあ、険悪な雰囲気であることが、まあ、この絵からもわかると思います。そしてこのイエス・キリストは先ほど言いましたようにシグナム・マラーのマランスの手を表現しています。隠れユダヤ教徒のハンドジェスチャーということになります。後のイエズス会のハンドジェスチャーへとつながっていきます。現在のローマ法王はイエズス会出身ですから、こうしたハンドジェスチャーを随所で、見せています。ともかくもここに描かれているイエス・キリストは少なくともカトリック教会といいますかね、いわゆるカトリックの言うイエス・キリストではないということになります。そして同じくいわゆる、まあ、ミケランジェロなる芸術家を通して、1500年後のイエスはこのピエタ像を通してシグナム・バラーノを表現しました。隠れユダヤ教徒の、まあ、ハンドジェスチャーということになります。そしてここに表現されているイエスは隠れユダヤ教徒だということですね。つまりこれがミケランジェロコードということになります。この大壁画を通して実はキリストとローマとは対立関係にあるということを示したということになります。そしてこのマグダラのマリアはですね、サバジオスハンドを表現しています。サバジオスというのは古代トラシアンの神です。そしてそれが、バファメットへとつながっていきます。ファホメットイコール1500年後のイエス・キリスト説 by 林博士です。まあ、こうして、まあ、1500年後のイエス・キリストはシスティーナ礼拝堂の天井画を通して私たちにメッセージを残したということになります。77は繰り返しますが、ジューイッシュ・ゲマトリアによればですね、クライスト、つまりキリストを意味します。そしてその横には号令、つまり、ビブリカル、聖書のとなります。でこの数字と先ほどのカシナの戦いの数字と比べていますと、次は2ということになります。775027と続きます。27の2は、27はですね、旧約聖書でいうアベルとカインのカインということになります。そして、まあ、775027をつなげますと、キリストというのは聖書でいうカインのことだよということになります。そしてこのここにはですね、 V と O が読み取ることができます。しかし I と T は読みづらいですね。しかしカシナの戦いの中に出ている文字と比較してみますと IVOT イコールイボット、すなわちボスニア語で生きているというふうに解釈できます。つまりイエス・キリストはまだ生きているという意味です。これが、いわゆる、まあ、ミケランジェロがですね、システィーナ礼拝堂の壁画を通して私たちに残した、メッセージということになります。すなわちミケランジェロコードということになります。最後にもう一度復唱してこの謎解きを終わっておきます。ここに7、次に7ですね、そして50、この5はですね、カシナの戦いの中に出てくる、まあ、5と大変似た似通った方法で描かれています。そして027、すなわち、キリストはビブリカルカインであると。そして下にこの I、 この V ははっきりしますね。そして中央に O が隠されています。そして右の方に T が隠されています。 V と O が分かりましたので I と T をあえて I と T と読みました。そしてつなげますと、キリスト聖書の会員であり、そしてイボット、ボスニア語で
生きているというふうに解釈できます。下がカシナの戦いです。やはり1500年後のイエス・キリストがミケランジェロ・ブラノティという操り人形芸術家を通して自分の姿勢をこのような形で示し、そして後世の私たちにですね、このようなメッセージを残したということになります。つまりこれがミケランジェロコードの内容ということになります。暗号を解くと、イエスは聖書でいうカインだと、そして彼は生きているという意味に解釈できます。彼すなわち私は生きているというふうに解釈できます。というのもこれらの絵を描いたのは1500年後のイエス・キリスト自身だからです。すなわちイエス、すなわち私は聖書でいうカインのことなんだよ、そして私は今も生きているというふうに解釈できます。神ですから、まあ、死んだり生きたりということはないわけですね。今の今も私たちのそばに生きているということになります。これがミケランジェロコードの意味と内容ですが、その最上部の謎が残りますね。左に十字架、右に、ローマのバトンが描かれています。すなわちこのような形で十字架とローマとは対立関係にあることを、1500年後のイエスはこのシスティーナ礼拝堂の壁画を通して私たちに教えたということになります。つまりイエス・キリストとローマン・カトリック、すなわちマリア教とは対立関係にあったということを示しています。これが結論です。 Bye for now.